こんにちは、心理カウンセラーの高森です。メンタル調子を崩されて東新宿、西早稲田、雑司ヶ谷あたりで精神科クリニックを探しておられる方いらっしゃるかと思います。最初はまずは辛い状態を薬によって和らげて楽にしていくっていうのはとても大切なことですよね。ただ中には薬の副作用ですとかやめた後の再発っていうことが心配になっておられる方も当然いらっしゃるかと思います。そういった場合は心理カウンセリングを併用していくっていうのが効果的と言われています。対話を通じて心の体質改善っていうのを図っていきますので、薬に耐えられない部分っていうのが出てくるので、その結果副作用というものの負担が減っていったり再発のリスクっていうのをぐんと下げていくことができるんですね。進め方としては3通りあります。まずは薬の治療に専念して様子を見ていく、あるいは初めから薬と心理カウンセリング併用してやっていく、もしくは心理カウンセリングのみでスタートして必要に応じて薬を使っていく、このようにいろんなやり方があります。この辺はご自身にとって納得のいく道筋で回復に向かって進んでいってくださればというふうに思います。以上、ご参考になれば幸いです。最後までご覧いただきありがとうございました。